本当だ。はいはい。僕は歩いてなんで僕は歩いていなきゃならないの？なんで僕が歩いていなきゃダメなの、ママ？ごめんなさい。この上がもういるところに私たちの邪魔してるの。なんか涼しい風が降りてくる。ああ、本当だね。あ、本当だ、涼しい風が。あ、ね、ピカもいるってこと？降りてみます。座りながら。ここに足つけて。はい。どう、涼しい？寒い？あ、どうぞどうぞ。はい。パパ
涼しい。